皆さん、高級寿司を用意しました。私と夫のたかしが指定された座布団に座ると、息子嫁の美香さんが切り箱に入った寿司を運んでくる。私以外の前に寿司箱を置くと、自分も座りお茶を注ぎ始めた。わざわざ寿司に対して高級だなんてキャッチフレーズつけなくとも、高級じゃない寿司は賞味期限が切れてる寿司かいな、と心の中で思いながら席に着く。あれ?と私が少し考え込んでいると、息子の守が私の分だけないことに気づき、美香さんの肩を小突く。ん?綾子さんの分は?だって今日は家族を呼ぶって言ったじゃないですか。本当の母親ではない綾子さんは家族ではないですよね。頭をトンカチで殴られたような衝撃を覚えた私だが、すぐに守と高志がほとんど同時に、ふざけるな!と美香さんを非難する。私はそのあまりの大きな怒鳴り声に、寝ている孫が起きるのではないかと心配し、いやいや、いいのよ、そんなにお腹も減ってないし。と怒る守と高志をなだめた。美香さんは悪びれる様子もなくお茶を一口すすり、寿司ネタを頬張ると幸せそうな顔をした。とっても美味しい。綾子さんも味はどうですか?あ、綾子さんは本当の家族じゃないから用意してませんでしたね。ごめんなさい。守は苦虫を噛みつぶしたような顔で美香さんを見つめている。確かに私は守の本当の母親ではない。守は再婚した高志の連れ子であったのは事実だ。守に自分をお母さんではなく綾子さんと呼ばせているくらいだから、確かに本当の家族ではないのかもしれない。では、あなたはどうなのだ?美香さん、あなたは、守や孫の本当の家族なのか?私はトイレを借りるためにリビングを出て、とある人物に連絡をする。穏やかな寝顔で眠る孫の顔が脳裏によみがえり、申し訳ない気持ちで胸が締め付けられそうになりながらも、スマホの通話ボタンを押した。私の名前は綾子。バツイチである夫の高志と結婚して、彼の連れ子の守を育ててきた。守と出会ったのは7歳の時で、初めて会った時から素直な性格をしていて、私にもよく懐いてくれる可愛い子だった。正式に高志と結婚した際に、私は幼い守に対して真剣に向き合い、私のことはお母さんだなんて呼ばなくていい。綾子さん、それでいい。と伝えた。連れ子のいる男性との再婚に対して、初めこそ反対していた私の両親も、高志の人柄に触れるうちに理解を示してくれ、本当の家族として幸せに過ごすことができた。守も成人してからは実家を出て、近所に住居を構えている。実家から数百メートル程度しか離れていない場所にアパートを借りて暮らすなら、実家で一緒に暮らせばいいじゃないか、と私は思ったが、高志が、男にはいろいろあるんだ、と妙に悟った顔で言う。男にはいろいろあるってどういう意味?女にはいろいろないと言いたいの?え、いや、そういうことじゃなく、男にもいろいろだし、女もそうです。うん、犬とか猫もいろいろありますね。守が家を出て自立してからの私の生活は、
本当に楽になったし、暇が増えた。たかしはインテリアデザインの会社を経営しており、息子の守に後を継がせるために一緒の事務所で仕事している。専業主婦の私は、早朝にたかしが仕事に行くのを見送った後、家事などを終えるとお気に入りのソファーに座って読書をするのが最高の楽しみだ。しかし、正直あまり読書が好きでなかった私は、昔から数ページ読んだだけでまぶたが重くなり、眠くなってしまう。むしろ気持ちよく眠るために読書しているので、そのような目的のために読まれる羽目になった純文学作家の方々に申し訳ない気持ちが少しある。だから時々子供用の図鑑なども図書館から借りてきて読むようにしていた。近頃は鳥の図鑑を眺め、家の近くにある雑木林から聞こえる鳥の鳴き声が何という鳥なのか照らし合わせるという何とも地味な趣味を楽しんでいる。目に青葉。ある初夏の休日、たかしは前触れもなくそうつぶやいた。その言葉の一節を耳にして、まるで不思議な引力に引き寄せられるように、窓から見える新緑からホトトギスの心地よい鳴き声が響く。私は鳥の図鑑を読みながらソファーに座り、詩人のごとく空を見上げるたかしの横顔を見て笑いそうになる。カッコウという鳥は他の巣に自分のヒナを託し育てさせるそうよ。タクランってやつだろ。テレビで見たことあるな。すごいよな。他の子供より先に育って本当の子供を巣から蹴落として自分を育てさせるんだろう。確かにすごい習性だと思う。どうして格好がタクランという方法で自らの卵を産み落とすのか理由は分かっていないそうだが、そうしなくてはならない理由があるのだろう。自分の最愛の子供を確実に生き延びさせるための最善の策がそのような手段だとしたら、なぜかとても寂しくて悲しいなと私は思う。たかしは腕組みしながらわざとらしく難しい顔をした。でもそれってすごいずるい話だよな。自分は産むだけ産んで育てるのは他人任せなんてさ。私はくすっと笑う。さっきたかしがつぶやいた目に青葉というフレーズは、山ホトトギス初ガツオと続く。江戸時代の俳句として見事に季節感を表した句であるが、惚れ惚れするような美しい声で鳴くホトトギスは、タクランという手段で育った鳥と知りながら、たかしは風情に浸っているのであろうか。私は手に持った鳥図鑑を閉じ、一人雑学に酔いしれながら、重くなってきたまぶたを静かに閉じるのであった。そんな日々が数年続き、守も30歳になった。守が、綾子さんに紹介したい人がいる、と夫経由で伝えてきた次の休みに、守は婚約者だという3歳年上の女性、美香さんを連れてきた。その日の私はワクワクしていた。何か楽しいことが始まるような予感すらしていた。冷房の効いた部屋から窓の外を眺める。きっと日差しが強すぎて、近所にある緑の植物は悲鳴を上げているかもしれない。そんな、とても暑い真夏の日曜日であった。美香さんは誰もが知る有名な百貨店の手提げ袋に入った高級そうな菓子を手土産に持ってきて、初対面早々私に無言でその袋を手渡してくる。緊張しているのかな？と思った私は、
ありがとう。ゆっくりしていってね。と微笑むと、ミカさんは、どうも。と、そっけない態度で小さく会釈するのだった。一人息子が初めて家に連れてきた女性ということもあってか、たかしは終始嬉しそうに部屋の中を落ち着きなく歩き回って、意味もなく台所にやってきて私の背後に回り込む。私が夜間に火をかけ、人数分のコーヒーを入れている最中に、それはどこの豆だい?とたかしが難しい顔で聞いてきたので、海外です、と答える。リビングで雑誌を読む守たちの前に、コーヒーの入ったマグカップを置いて、4人は向かい合った。守は足元にすり寄ってきた飼い猫の頭を優しく撫でながらマグカップに口をつけると、横に座るミカさんも同じように口をつけた。こちら、ミカさん。父さんは知ってるんだけど、同じ職場で働いてるんだ。あら、そうだったの?じゃあ、私だけが初めましてなのね。私は笑顔で言う。ミカの挙動を見て、何か私に落ち度があったかしら、と不安になる。さっきからミカさんはつまらなそうに斜め上に視線を向けたり、時々スマホをバッグから取り出したりと落ち着きがない。これが私とミカさんの初対面なのだ。それなのに自分から自己紹介もせずに黙り込むというのはどういう見解なのだろう。たかしが私の心を読んだように少し焦って、実はな、あやこさん、と前置きをしてから、守から前もって相談されていたんだけど、実は今回の訪問は、守の彼女を紹介するという話以外に、ミカさんの妊娠が発覚したことの報告でもあった。突然の妊娠ではあったが、もちろん子供が大好きな守としては手放しで喜び、すぐに結婚の申し出をしたらしい。そしてすぐにでもお互いの両親にご挨拶をしようという流れになり、私たちと会うことになったという。私は正直、まだ結婚とか考えていなかったから、これからどうなるんだろうって感じですけど。どこか人ごとのような歯切れの悪い微妙な話し方をするミカさん。私は首をかしげる。もしかしたら望まない妊娠だったのかもしれない。ミカさんはまだ若く親になる自覚が足りていないのかもしれない。なら私は人生の先輩として何か力になれることはないだろうか思案した。もし困ったことがあれば、いつでも力になるわ。そう伝えて、精一杯の笑顔で微笑む私をミカさんは一別し、どこか疲れたような表情で窓の外に視線を移すと、小さなため息をつく。なんか、偽善者っぽいのよね。おい、ミカ。何?なんか文句でもあるわけ?私は別に結婚したいわけじゃないのよ。守がどうしてもって言うから私は。守は肩を落とし、私に向かって目だけで謝ってくる。たかしも同様に肩をすくめて視線を落とした。困った人が婚約者になったものだと私は思ってしまう。やたらと気が強いが、ここまで来ると気が強いというより、結婚生活の主導権をどちらが握っているのかを誇示しているようにも見える。まあ、守がそれでいいならいい。それでいいと思うが。とにかく俺たち、生まれてくる子供と三人で頑張っていきたいと思っているんだ。だから、これからも父さんの会社で頑張らせてください。
守るが真剣な表情で語る顔は、すでに一家の大黒柱としての貫禄が出ているようだった。幼い頃の守ルと重ね合わせ、どうしてだろう。少しだけ私の頬に熱い涙が伝ってしまう。それを見ていた美香さんが、嘘くさ、とつぶやいたが、誰もが聞こえていないふりをした。美香さんの紹介を改めてしようとした守ルを制止し、彼女は得意げに自分の身の上話を始める。美香さんの両親は会社を経営しており、事業はとても順調で、運営のほとんどを社員に任せっきりで、すでに隠居生活に入っているという。幼い頃からピアノや書道、プールに絵画教室という一般的な習い事から、バイオリンレッスンや馬術レッスンなどという、金持ちが自慢のためだけに習っているのか?と思わせるような体験も多くしてきたという。学校での成績も優秀だったため、誰もが知るような有名国立大学卒業だと得意げに話した。彩子さんはどこの大学卒ですか?軽く含み笑いをしながら尋ねる美香さん。その表情から察するに、美香さんはすでに守るから私が大学に通っていないということを聞いているような気がする。まあ確かに私は大卒ではないという劣等感から、いろいろな書籍を読み漁って知識の幅を広げようと必死なのだけれども。部屋の隅に山積みにされた読んでいない書籍をちらりと見て、私は苦笑する。大学には行っていないわ。実家が少し貧しくて働かなくてはいけなかったの。ああ、なるほど。それで金目当てで五歳の座をかすめ取ったんですね。すごい。腹を抱えて笑い出す美香さんに、守るが、やめろよ、彩子さんに失礼だろ。と強めに注意する。すると美香さんは守るの顔面に指を向けて、私はあなたの会社の後継ぎを産むのよ。一番に優先すべきが誰か今のうちからはっきりさせておきたいの。と啖呵を切る。文句があるなら結婚などしなくてもいい。それにいつでも離婚にも応じる。と強気な姿勢で私たちを威嚇してきた。ここまで気の強い女性をよく見つけられたものだと私が感心していると、守るによる本日二度目となる視線だけの謝罪を受けた。初めての顔合わせとしては最悪の分類に入るだろうけど、守るのためだと何度も自分を納得させながら、その日は終始笑顔を貫き通せたと思う。やがて月日は流れ、いつまでも続くように思えた夏が終わり、気がつくともう秋を一足飛びにして、酷暑に苦しめられた季節が本当に存在したのかどうかすら忘れてしまうような極寒の冬がやってきた。初夏は毎朝、家の反対側にある小さな雑木林にホトトギスが集まる。けたたましく鳴く声で起床させられていたのを、暑さも相まってストレスを感じていたが、それも不思議と季節が移ろった途端に忘れていく。吐く息が白む朝、ついに美香が男の子を出産したという連絡を受けた。受話器越しに聞こえる守るの声は興奮していて、子供が生まれた感動をどう表現していいのかわからず、とにかく、生まれたよ、彩子さんと叫んでいる。とにかく落ち着きなさい。と私は守るに冷静になるよう制し、今度の日曜日にでも会いに行きたいから予定を空けておいてと伝えた。後日、私はお祝いを買うために一人でデパートに向かうことにした。
あの気の強い美香さんのことだ。きっと何を送っても嫌味なことを言ってくるだろう。私は誰もが知る有名ブランドの高級なベビー服を包装してもらって帰路に着く。帰宅途中、たまたま守夫婦の自宅前を通り過ぎると、見知らぬ男が守の家のチャイムを鳴らしているところであった。特に気にせず通り過ぎるつもりだったが、玄関から出てきた美香さんが楽しげに見知らぬ男と話しているところを目撃すると、なんとなく妙な気がしてスマホでさりげなく写真を撮る。その男は美香さんに促されるままに自宅の中へと入っていくので、私は胸騒ぎを覚えた。そして次の日曜日、初孫の誕生お祝いをもって息子夫婦の家を訪ねると、守が嬉しそうな顔でベビーベッドの上に寝ている孫の前に案内してくれる。私と高志は孫の顔を見て、目が誰に似てるとか鼻が誰に似てるなんて言いながら、身動きしないでおとなしく寝ている初孫をずっと眺めていた。皆さん、高級寿司を用意しました。私と高志が指定された座布団に座ると、美香さんが切り箱に入った寿司を運んでくる。私以外の前に寿司箱を置くと、自分も座りお茶を注ぎ始めた。わざわざ寿司に対して高級だなんてキャッチフレーズつけなくとも、高級じゃない寿司は賞味期限が切れてる寿司かいな、と心の中で思いながら席に着く。あれ？と私が少し考え込んでいると、守が私の分だけないことに気づき、美香さんの肩を小突く。ん？彩子さんの分は？だって、今日は家族を呼ぶって言ったじゃないですか。本当の母親ではない彩子さんは家族ではないですよね。頭をトンカチで殴られたような衝撃を覚えた私だが、すぐに守と高志がほとんど同時に、ふざけるな！と美香さんを非難する。私はそのあまりの大きな怒鳴り声に、寝ている孫が起きるのではないかと心配し、いやいや、いいのよ、そんなにお腹も減ってないし、と怒る守と高志をなだめた。美香さんは悪びれる様子もなくお茶を一口すすり、寿司ネタを頬張ると幸せそうな顔をした。とっても美味しい。あやこさんも味はどうですか？あ、あやこさんは本当の家族じゃないから用意してませんでしたね。ごめんなさい。守は苦虫を噛みつぶしたような顔で美香さんを見つめている。確かに私は守の本当の母親ではない。再婚した高志の連れ子であったのは事実だ。守に自分をお母さんではなく、あやこさんと呼ばせているくらいだから、確かに本当の家族ではないのかもしれない。では、あなたはどうなのだ？美香さん、あなたは守や孫の本当の家族なのか？私はトイレを借りるためにリビングを出て、とある人物に連絡をする。穏やかに眠る孫の顔が脳裏によみがえり、申し訳ない気持ちで胸が締め付けられそうになりながらも、スマホの通話ボタンを押した。しばらくすると家のチャイムが鳴る。誰？という顔で互いに動かないでいる守たちを尻目に、私は玄関に向かって戸を開けた。扉の先で、久しぶりね、と軽く挨拶して、その訪問者を家の中に招き入れた。リビングまで連れてくると、高志と守は口を開けたまま絶句している。
千尋、どうして？私が電話して呼んだのは、たかしの元嫁で、守るの生みの母である千尋さんだ。千尋さんとたかしは互いに経営者として多忙ゆえに、家庭を顧みることができず離婚に至った経緯があり、憎み合って別れたわけではない。私はそれをたかしと出会った時から承知で、むしろ守のためにも千尋さんとの関係を断つことをしないでほしいと申し込んでいた。やがて私たちは4人で食事をするような関係までになり、それが他の一般的な価値観から大きく外れていることも理解していた。だから守が結婚をするという話が出た時、千尋さんの方から外聞が悪いだろうからという理由で、しばらく私は会うのをやめますという話にまとまっていたのだ。面識のない美香さんは、突然現れた女性が誰なのか、わけもわからず対応に困ってしまう。千尋さんは前置きもなく、みんなの見えるテーブルの上に数枚の写真を丁寧に置く。そこには、美香さんと仲良く腕を組んで笑っている、守ではない若い男の姿が映っていた。これ、美香さんと元彼よね。よく見る？トゲのある言い方だった。質問しているようで、確認しているような千尋さんの声で、みんなに緊張が走る。何？あんた誰なの？盗撮するのが趣味なの？挑発的な態度の美香さんを気にする様子もなく、千尋さんは上着からカード入れを取り出し、名刺を一枚引き抜いて差し出す。軽く一別するように名刺に視線を落とした美香さんだったが、その名刺には千尋さんの名前の他に、探偵という肩書きがあり、大げさに眉間にシワを寄せて、怪訝そうに私を睨んだ。探偵を雇ったの？とでも言いたげな顔で私を見た後、静かに椅子に座り直して腕を組んだ。彩子さんも随分と暇なんですね。探偵雇って私が元彼とたまたま本当に偶然会った日の写真を手に入れて、まるで鬼の首を取ったよ。さぞ嬉しかったでしょうね。確かにこの写真だけでは完全な浮気の証拠とはならないだろう。ごめんなさいね。お寿司そんなに食べたかったら言ってくれたらよかったのに。千尋さんは表情を崩さない。あくまで探偵として登場したという形を崩す気はないらしく、自分がたかしの元嫁という話は伏せて調査結果を淡々と述べる。その内容は簡潔に述べるとこうである。美香さんは紛れもなく元彼と今現在も男女の関係にある。それは守との結婚前から続いており、そもそも元彼と別れたという事実すらない。元彼の名前がケンジということまで露見すると、一瞬だけ美香さんはひるんだ様子を見せたが、だから何よ！と千尋さんを睨む。千尋さんはとても上品な笑みを浮かべながら、でもね、このケンジという人に少しだけお金を渡してね、詳しい話を教えてってお願いしたの。そしたらね、面白い話が聞けたわよ、と締めくくる。美香さんの顔が恐怖に歪んでいく。私はその美香さんの表情を見ていると、暖房の効いた暖かな室内の温度が急激に下がっていくような気がした。室内の温度を下げている張本人は、不敵な笑みを浮かべながら丁寧に説明を続けるのだった。私はすでに前もって聞いている話だ。金をもらって何もかも喋り始めた元彼は、あろうことか
マモルとミカさんの間に生まれた子供の本当の父親は自分だと名乗り出た。それをミカさんに伝えると、すぐにそんな話はデタラメだと否定し、机の上に置かれた元彼との写真をくしゃくしゃに丸めて壁に向かって投げつける。確かにケンジと付き合っていたことは認めるわよ。でもそれであいつに金を渡して変なことを言ったからって、それを真に受けて私を侮辱するなんて、これはもう名誉毀損なんじゃないの？じゃあ、あの生まれたばかりの子は本当にあなたと守るの子なのね？信じていいのね？最低の義理の母親ですよ、綾子さん。もう絶対絶対に関わりたくない。守る、金輪際絶対にこんな人たちとは会わないから、さっさとお父さんの会社の経営権をもらってよね。金切り声を上げながら叫び散らすミカさん。私は守るのそばに寄り、耳元で小さくささやく。母子手帳を持ってきなさい。マモルは悲しそうな表情で、私の瞳の奥にある真意を探るようにしばらく見つめていたけれど、やがて諦めたように椅子から立ち上がり、引き出しから母子手帳を私に手渡した。真新しい母子手帳を開くと、最初のページに血液型が記されている。その血液型は、前もって聞いていたミカの血液型とマモルとの間では生まれるはずのない血液型であった。最近は生まれたばかりの赤ん坊の血液型は当てにならないというので私は叫んだ。DNA 鑑定したって構わない。あの子はマモルの子供じゃないわ。私がそう言い終えるとみんなは静まり返り、やがて孫が寝ている部屋から烈火のごとき泣き声が響き渡る。その泣き声は私の心をとても深く不安にさせた。しばらく全員がその場で黙っていた。そして守がおもむろに立ち上がり、ベッドで寝ていた子供を抱き上げ、優しくあやし始める。不器用な抱き方で、それでいて少し怯えながら我が子を抱く守の表情は今にも泣き出しそうで、私はもっと早くに真実を告げるべきだったと後悔してしまう。守が抱きしめているその子は、守自身も知っている通り他人の子。愛する理由などない他人の子なのだ。私が読んだ鳥図鑑では、托卵という手段で他の巣に産み落とされた各校の卵は、そのほとんどが親鳥に違う卵だと気づかれ、足で蹴られて巣から捨てられたり、生まれた後に育児放棄されたりすると記されていた。その子がどんなに泣いていようが、どんなに苦しんでいようが、もう守には関係のない話なのよ。私はすぐにでも目の前の子供を守るから引き剥がし、ミカさんに押し付けて家から叩き出してやりたい衝動に駆られながらも、そんなことはできやしない。そんな葛藤に苛まれている。千尋さんはさらにミカさんに関する暴露を続けた。そもそもミカさんは社長令嬢などではなく、両親はまともに定職にすらついていなかった。さらに両親はギャンブル好きで、ミカさんは貧しい家庭ゆえに、高校も満足に通ってはいないという。そして徹底的に周囲の友人に嘘をつくようにと念を押して、守との交際に至ったらしい。だから交際を始めた最初から、社長令嬢という嘘をつき続けて今に至る。私はミカさんと初めて会った時から、彼女の所作や言葉遣いには上等な教育を受けているという印象はなく、
どうも怪しいなとは思っていた。しかし、生まれてくる子を楽しみにしている守のことを思うと、私はどうしても美香さんの身辺調査に踏み切れなかったのだ。今まで言葉少なめに、ただ子供をあやしていた守は、ようやくその腕の中で眠ってしまった我が子を再びベビーベッドに優しく下ろす。少し考え込みながらじっとその小さな手を握りしめ、やがてゆっくりと手を離した。俺に、その元彼との子供を育てさせるつもりだったのか？待ってよ、こんなの正気の沙汰じゃないわ。みんなして私をはめるつもりでしょ。私だってわからないわよ、血液型だって。もしかしたら本当はあなたの子だって可能性もあるかもしれないじゃない。元彼との子供っていう可能性もあるんだな。美香さんが返事に窮していると、守は千尋さんに声をかけ、用意してあるんでしょ？と聞く。千尋は舌を小さく出して、未記入の離婚届を取り出して渡した。それを見て、ようやく事の深刻さに気づいた美香さんは、必死な表情で守の足元にすがりついたが、守は容赦なく、テーブルの上に離婚届を叩きつける。今すぐにでも離婚する。慰謝料もしっかり請求するからな。涙を流して謝り続ける美香さんに向かって、私は同情する気に全くなれなかった。美香さんは守に他人の子供を育てさせ、元彼との関係を続けるつもりだったのだから。お金目当てで結婚したのは私じゃなくてあなたの方だったわね。最後の最後まで美香さんは私に対して憎しみを込めたような表情で睨みつけてくる。いつまでもいつまでも美香さんは私の顔を睨みつけていた。その後美香さんと守は離婚することになる。美香さんは浮気の事実は最終的には認めたが、守との子供に関しては不透明な部分だと言い張り、養育費だけは請求したいと粘り続けた。最初は守も美香に対して少し同情的な様子を見せたが、私が、ああいうタイプは中途半端にするとまたやってくるよ、と話すと徹底的に対処することにした。その後の DNA 鑑定の結果、子供は間違いなく守の血が流れていないという事実を突きつけられたとき、私の胸の奥に刺さっていただろう、両親とでも呼べる何かが静かに溶けていく気がした。千尋さんが用意した有能な弁護士は、高額の慰謝料を美香さんに請求した。元彼の検事は、多額の借金を背負うことになった美香さんに巻き込まれてはたまらないとは思ったのだろう。全く躊躇なく美香さんを捨てて逃げ出してしまった。美香さんの両親にも当の本人にもまともに貯金や収入源もなく、現状では子供を育てられないと判断された。そして子供は遠い親戚へ養子に出されることになった。恋人を失い、我が子を失って孤独となった美香さんは、精神を病んで通院中だという。数年後、守は千尋の紹介で素敵な女性と結婚し、二人には子供が生まれた。新しい守の結婚相手には、今回の騒動に関する顛末を最後まで説明して、守には何の後ろめたい部分もないということはしっかり伝えてある。千尋との関係性も理解してくれる人で、初孫が誕生した日には
私とたかしを含め千尋まで呼んで、みんなで食事会を開いてくれた。そこではあの日と同じように高級寿司が用意されている。もはや私たちの中では笑いになってしまったこのお寿司騒動は、やがて記憶の奥の方へと消えていってしまうのだろう。ふとした瞬間、生まれたばかりの我が子を寂しげな表情で見つめる守の顔を見て、私は思わず彼の背中を叩いた。いた、何？あんたはあんたの子供だけ大事に育てればいい。他の誰かを気にしてたら、一番大事にしなきゃいけないものをおろそかにしてしまうよ。わかってる。けど。守はこの子の父親。今はそれだけ。私だって本当は悩んでいる。母親と父親に捨てられたあの子がこれからどんな人生を送っていくのか。他人のことはいえ気にならないわけがないじゃないか。これからだってずっと悩んで生きていくんだ。私は寿司を頬張ると多めのわさびがツンと鼻から抜ける。少しだけ溢れた涙は、本当は少しだけ同情していた美香さんに捧げてやろうと私は思う。